魔法魔剣デーモンズメーカー国民愛国演説家2人ともいきなり戦い出したです。でも仲間割れなら私たちはさっきのストーリーは2人の攻撃がこっちまで来てるのを危ないです。もっと離れてやってほしいです。ああ、やっぱ無理そうだな。ていうかこっちに来るわ。ほら、回転のかかった一玉が腕が閉じれるかと思ったぜ。フリー、危ないのです。です、大丈夫なの。痛いです。そういうことなの。私たちの恩恵を受けないために戦ってるなの。いつもそうなの。あなたのためそこにいたから。そんな理由を並べて私たちをいじめる。みんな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 、どうしてプリーとデッセイをいじめるなの。嫌い、みんな嫌い、絶対許さないなの。情熱、ハートアウト。死の魔法、ボルケーノインフェルノ。すごい魔力、戦闘力では考えられないほどの膨大な魔力。魔力量のポテンシャルはロカちゃんと同等。いや、ロカちゃんでもここまでのものはなかったから。オーラポテンシャルはロカちゃん以上。まさに天才、常に大ダメージを与えたのも納得だ。てまずい、意識があの魔女ちゃんに。嘘だろ、戦闘力240程度が出せる威力じゃねえぞ。ダメだ、一気に意識が相手に。ここは無理やりでも狼意識を。オーカー。わわ、どうしたの、今は勝負。意識をお前に集中したい。ドキ。さっきから見える炎みたいなオーラ、これは相手に意識を向けるためのものだ。おそらく精神系能力も含まれてる。赤い方は精神系能力者、青い方は情報通り変化系能力者だ。魔法は赤は攻撃系、青は守備系、変化系、恩恵も含めて考えると攻めるのは青。じゃあカナメ君は青を狙って、私は赤を足止めするから。大丈夫、守護天下なら隔離できる。そうか、任せたぞ。オーカ、俺の前に守護天下を張れ。一気に解放する。わかった。恐怖、絶対レイド。いきなり恐怖だったです。また範囲攻撃で私たちの恩恵から逃れようとしてるの。すごく寒く警戒です。ここは徹底の能力で。今すぐ助けるなの。な、何これ、邪魔するななの。痛いです。プリー、離れちゃ嫌です。悪いな、まだ幼いのに。おっと、これ以上は怪我させれないからな。でも悪いが少し餌になってもらうぞ。オーカ、いいぞ。さあ、見せてくれ、お前たちの双子愛を。カナメ君が攻撃態勢に入ったってことはうまく撃破できたんだね。あとは、剣を抜くだけ。戻れ、守護天下。やっと離れたの。デッセイ、デッセイ、そんな、そんな、デッセイが。なんなの、この音。まさかあれをデッセイに狙うつもりなの。させない、絶対にさせないなの。ブーツ、重大ボール。さあ、かばうか、見殺しか。もう俺は結果を見ることしかできない。見たら恩恵に引っかかるからな。私が、私がデッセイを守るなの。私が、私がデッセイを守るの。もうデッセイをこれ以上。デッセイ、泣かないなんて強い子なの。私はお姉ちゃんだから、プリーを守るです。今日もママがデッセイを叩いたのです。私がいたずらしたから。なんでプリーが泣くです。どこか痛いです。でもデッセイばかり痛い思いするから。私も心がすごく痛いの。なら私がプリーの心の痛みも守るです。だからプリーは笑顔でいてほしいです。私がデッセイを守れたら。やめるなの、デッセイは何も悪くないなの。プリー、大丈夫です。私は、お姉ちゃんだから。結局ずっとデッセイを守れなかったの、師匠様が来るまでは。この子は私が預かります。反対してもいいですが、世間にバラしてもいいでしょうか。お金を払うならいい。構いませんよ、心の汚い方ですね。1億でも10億でも持っていけ。だがな、金輪際この子たちの前に母親ずらして現れるな。ですが、私はお師匠様を神様だと思ったなの。そして私もお師匠様のように守れる力が欲しいって強く願った。今度は私が絶対を守るなの。絶対に見捨てるものか。絶対にもう。終わったか。敵とはいえ、あんなに幼い子だ、気分のいいものじゃないな。だが俺の目で見なければ結果はわからない。どっちだ。な。あれ、私どうなったなの。痛くないなの。あれ、大
的だとしても、あなたが自分よりもこの子を守るために走った時思ったんだ。私と一緒だ。って、ここまで姉妹のことを守れる子が本当に悪いことをしようなんて思わないよ。なんで、お姉ちゃんが泣くの？我慢できなかったからだよ。なんで私たちを守ったの？悪い子じゃないのに、どうして攻撃ができるの？私はずっと勘違いしてた。ずっとあなたたちが悪いことをしようとしてる。下からみんな怒ってるって。でも今ので分かった。今まであなたたちからは何もしてなかったよね。え、なんでそれを。ごめんね、怖がらせて。まだ小さいのにここまで。怖かったです。てっせー、起きたの。うん、私ずっと怖くって。でも戦わないとみんなが危なくて。うん、みんな同じです。みんな嫌々です。みんなやりたくないです。こんなことしたくないです。うん、辛かったね。お姉ちゃんは、いじめないですか？うん、いじめないよ。二人の気持ちが分かったから。みんなが大事だったんだね。頑張ったね。ダメなの。そんなこと、言われたら。ごめんなさい。ママ、みんな無事だから、トラちゃんもきっと無事に返すよ。みんなを無事元の場所に。ありがとうです。ありがとうなの。双子愛の勝ち。か。そうだな、大過去と双子愛を知っている奴はいないからな。和解してくれたなら何よりだ。トラ、お前はどっちを取るんだ？和解か、それとも決別か。もう残ったのは私一人なんだ。この封印石を師匠に渡したらきっと私は、私たちは、大罪人として一生罪を背負いながら生きていくことになる。でもキル結晶のお願いだから、お願いだから、みんなを苦しめるの。それが、本当に私がしたかったことなのかな。私はもっとみんなの笑顔が見たい。不幸に苦しむ仲間の顔なんて見たくない。私がやってることはみんなを笑顔にできるのかな？わかんないよ。じゃあ教えてあげる。え、パチュリー様。私が答えを教えてあげるわ。今のあなたでは絶対にみんなを笑顔になんかできない。それは自分自身が一番よくわかってるんじゃないの？それは。今、あなたの周りで笑顔の子はいるの？いない。今、あなたは笑顔なの？今のあなたが笑ってないのになんで周りを笑顔にできるの？幸せ、できるわけないじゃない？だって、今あなたがやっていることはあなたが大事にしてるみんなを苦しめる行為だからね。いい加減目を覚ましなさい。あなたは今、誰の笑顔のために動いているの？私は、キル結晶のために。確かにキル結晶は嫌い。でも私を救ってくれた命の恩人。今私が夢に向かって走れるのはキル結晶のおかげだから。私は、師匠のために、動いてるんです。ならその師匠から離れなさい。ダメだよ。離れるなんて、それができたらそれだけ。いいわ、わからないなら教えてあげる。私があなたの望むもの全部。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでいただけましたか？ぜひ気に入ってくれた人はチャンネル登録よろしくね。他にも再生リストで過去の動画を見やすくまとめているので、気になった人はぜひ見ていってね。ご主人、もう皆さんとお別れの時間です。寂しいけど、次回の動画でまた会おうね。次回も私たちの動画をよろしくね。それでは次回も楽しんでいってね。